なんか男からジロジロ見られる。まあね、男ばっかりだからね。すでにこのスタッフからしてロシア人が一切いない。ここは撮影禁止らしいね。いやこれはもう偽物だらけの明らかにブラックマーケットですね。パッケージはすごい似てるけどね。どうですかこの雰囲気は。ここから早く出たい。早く出たい。今日は特別企画というところで、面白いところにこれから行くんですけど、今日はどんなところに行きますか？今日は中国の市場に行きます。中国の市場？いや、ここロシアでしょ。そうだけど、中国人がいっぱいいるとこって聞いて、ちなみに私は行ったことなくて、いつも行きたいって思って、はいはい。なんか多くの友達がそこでいろんな洋服を買ったり、いろんなものを買うから、安くていいって言ってて、面白そうだね。面白そう。もともとマーケットって外国人がたくさんいて面白かったけど、特に2022年以降ね、中国人がたくさん入ってきて。そうだね、その市場ももっとでかくなって、もっと人がいっぱい来るようになったよ。いや、それちょっと楽しみだな。じゃあちょっとそれを見に行きましょう。ちなみにバーリャ、ちょっと簡単に自己紹介してください。私はワレンチナです。もっと簡単に言うとワーリャ。10年間日本に住んでました。日本の小学校と中学校に行ってて、最近の10年間は今モスクワに住んでいるけど、日本語を忘れないためにブログを撮ったり、家庭教師として頑張ってます。今のお仕事はドローンの PR をしているんですけど、ドローン？そう。まあ全然戦争に関係ないことで、普通に日常生活でドローンはどう役に立つかのパブリックリレーションの仕事です。大学はモスクワ大学です。モスクワ大学。そう。じゃあインテリゲンツィア。そうだね。はい。じゃあちょっとね、今日中国マーケットこれから見に行きましょう。はい、楽しみです。はい。マイナス17度ね。寒いけど天気がいいからちょっと気持ちいいね。サドボット。なんでそういう名前だかわかんないけど。サドボット。ソビエト時代からの名前だからなんだかわかんない。土曜日だから車がいっぱいって言われました。ここはСвободно? Место есть? 今車が出たから入れる。すでにこのスタッフからしてロシア人が一切いない。みんなウズベク人。ちょっと異様な雰囲気があるね。なんか男性ばっかりだし。多分コウさんは中国人だと思われているよ。ああ、なるほどね。そうだね。というわけで着きました。謎の中国市場。というか、まあ外国人がいっぱいいる市場ね。早速なんか中国語書いてある。なんだろう、読めないな。なんとか城、ドラゴンシティだってね。なんか荷物を大量に持った人たちがいる。はい、着きました。着きました。じゃあこれから中見に行きましょう。寒いです。うわ、何これ。いきなりすごい。すぐに軍隊の。そうだね。いきなり軍隊の道具。ブラックマーケットの雰囲気がたっぷり漂ってる。ちょっと寒いので、まずは中の方から見ていきます。いきなりコーヒー。大丈夫かな。飲んでみよう。支払いちゃんとできる。あ、カードできる。カードできるよ。入り口にいきなりこんなでっかいゴミ箱。ゴミ箱だね。ここは撮影禁止らしいね。ということでちょっと分かってなかったんだけど、撮影禁止らしいので撮れる範囲で撮ってきます。おそらくまあいろんなねダークな取引もたくさん行われているので、当局も出したくないし皆さんを見られたくないということなのかなと思います。いや、なんかすごい香水とかなんかブランド品の商品と中のパケットも売ってるよね。いやー、おそらくあれは全部偽物だよね。おそらくっていうか 100% そうだよ。めちゃくちゃ人種多様。もちろんロシア人もいるし、
中央アジアっぽい感じの人もいるし、東南アジアっぽい感じの人もいるし、中国人っぽい人もいるし。全然本物の味に似てない。本当？わかる？いやでもパッケージなんか絶対わかんないこんな。パッケージはすごい似てるけどね。いやこれはもう偽物だらけの明らかにブラックマーケットですね。ブラックというわけじゃないけど、写真撮っちゃいけないということでセキュリティもいるんでね、バレたらなんか追及されるかもしれないし、罰金も取られるかもしれないんで、ちょっと緊張するけど気をつけて撮ってきます。バーリャを撮るのは OK なんじゃない？じゃあ私を撮りながら物を撮ろう。そうだね。それがいいかもしれない。子供の時に生かされたああ、90年代の時の闇マーケット。外でそのマーケット行われたけど、今は中なんだけど、中国人もいるけど、別に中国人というか外国人だねがいっぱいいるね。いろんな国から、いろんなとこから。ウズベクとタジクとキルギス人。そうだね。あとベトナム、チャイナ、そんな感じかな。これは何？ウェディングドレス？ウェディングドレス？そう、さっき聞かれてたね、なんかね。ここはまあ全体的に服のエリアみたいですね。ベトナム語喋ってますね。女性一人は怖いかもしれないね。働いてるのはみんな外国人だね。どうですか、この雰囲気は。ここから早く出たい。早く出たい。ツムのバッグ売ってるよ。ロシアの高級デパートのバッグ。わあ、すごいね。そう、ツムで買ったよって言えるっていうね。だからロシアのオゾンとか e コマースで売ってる安いものみんなここから来てるんだろうね。偽物もめちゃくちゃいっぱいあるってことだな。偽物だらけだよ。このパフュームのテスターもらったけど、めちゃめちゃ強い甘い匂いで気持ちが吐き気した。明らかに高級なものと違う気がする。たまたまかもしれないけど。今度外出てきました。今から中国のカフェを探してます。中国のカフェ。まあ中国の食料品が売ってるところね。それだったら俺買いたいものあるかもしれない。ドネール、サモサ。もうこれいかにも中央アジアって感じですね、食べ物が。おもちゃ売ってる。これ中国と同じですね、見てる感じ。全体的に真っ黒い服着てる人が多いね。そうね。ブラックマーケットだから。中央アジアのバザールと同じで、ショップの店員がね、声かけてきます。どうぞ入ってください、見てください、何欲しいですかみたいなことで、だから明らかにロシアとは違う雰囲気が漂ってる。おもちゃが逃げた。どうですか？なんか元気がなくなっちゃってるワーリャン。ちょっともう急に中央アジアにいる感じ。なんか男からジロジロ見られるのが嫌。まあね、男ばっかりだからね。そうだね。これはきつい。もうマイナス15度の中で外のマーケットで働くって一日中ね。これはきついな。寒いしうるさいしやばいじゃん、この仕事。ヒゲのおじさんばっかりだしね。なんか宣伝で今中国から早く荷物を持ってくれるサービスがありますって。なるほどね。いやだからそうやってルートができてるんだね、中国から物を持ってくる。さらに拡張してるってことは、まだまだ需要があるってことですね。いやでも今不便だからいい。向こうの方にも80周年のなんとかとか76周年なんか書いてあるんだよな、中国語で。何やってんのバーリー。もう思ってます。ありがとうありがとう。
これ伝わるかな。今これマイナス15度だからね、めちゃめちゃきつい。花エリア。あ、お葬式に使う花。大変じゃない？まあそうだね、いっぱい選択肢があるから大変だね。いやーすごい。黒い服着た男性ばっかり。ヒゲのおじさん。この花エリア、中国と思われる人が多いですね。4号放假，你们16号过年呐？中国語が聞こえますね。なんかいろいろスチームで花をきれいにしてる。みんな中国語喋ってますね。謎だわ。いや想像もしなかったですね。中国人の商人たちがロシアで花を売ってると。葬式用の花？らしいんですけどね。でそれ一生懸命これ造花かな？スチームできれいにしたりしてメンテしてました。これ本物でしょ。これ本物の店でしょ。これ。大好きチャイ。ここだけ本物のチャイ。本物の中国の店ね。唯一の本物の店に来ました。中国茶。なんか買おう。ちゃんと茶器も売ってる。我は何買う？お茶買いたい。お茶？中国のお茶あんま飲んだことないから飲んでみて。そうだね。まあ日本製じゃないけど中国製のマシュマロね。日本製っぽくしてるっていう。これも偽物じゃん。偽物っていうか日本のお菓子っぽく見せた中国のお菓子ね。これも。肉とか野菜のエリアじゃない？そうだよ、食品エリア。食品エリア。日本語で書いてある。そうね、もう最近は中国の商品大体日本語書いて日本っぽくしてるんで、みんなわかんないよね。見てはあれよ、これ。こういうのさ、カリカリとか書いてあるじゃん、カリカリ。これ、中国語だね。普通のロシア人が見たら、これ日本のものって思っちゃうでしょ。わかんない。とにかくアジアのものだって。あ、なるほどね。ベトナム語喋ってらっしゃいますね。オリオン。全然わかんないブランド。ティラミスって書いてあるね。何語これ？すごい、魚。死んでる？死んでるじゃん。半分死んでる？これ全部死んでるよ。寝てるんじゃない？それは。それ生きてる。それは死んでるよ。中国のこういうデコレーションも売ってるし、お菓子も売ってるね。これはリスじゃない？あ、ちょっとライスだね。米。はい、リポーターが入ります。はい、リポーター入ります。あ、中国の匂いがする。もうめちゃくちゃ中国の匂いがする。懐かしい感じがする。いや、すごいね。何でもある。まあ中国らしい感じね。香辛料も売ってて。なんだろう。醤油とチリと、そういういろんな中国のスパイスの匂いがする。こんなんもあるよ。ダニークリーン。洗濯槽クリーナースッキリ99%。なんでこれがあるの？ロシアで人気なのかな。これは本物っぽいね。本物じゃないかな。いくらだよ。日本製だね、これね。北京語喋ってますね。我々ここはどこですか？今。ロシアでしょ？ロシアじゃないこれは。
ロシアでしょ、ここは。中国に来ました。はいはい。こんにちは。わかめを作ってるのかな、わかめを水で戻したんですね。お昼にするのか、レストランに持っていくのか。2つのそばがあって日本語でそばって書いてあるのとロロシア語でそばって書いてあるのがあって、どっちでも売れるというか。ここも日本語で全部書いてある。最近そういうの多いよね。日本っぽくしてる商品で。そば。お茶のセット。この社長がそこに座ってますね。いや稼いでんだろうな。とりあえずこんなものを買います。ピーナッツとか、ピーナッツバターとか、これが買うものです。袋も出してくれないから、こうやって。カードでは大丈夫。現金持ってない。いや、すごいとこですね。まあ、ちょっと寒いんで大変だけど、まあ、寒くなければ普通のアジアの市場っていう感じ。めちゃくちゃいろんなアジアの食材売ってるので、まあ、料理する人にとってはすごい嬉しいね。ここは。お茶を買いました。お茶？それは何茶？なんだろう。チャイニーズティーって書いてある。Как-то называется этот молочный улун。モロチニウーロン茶ですね。じゃあ、まあ、俺も中国のもの買ったので、帰りますか。あとこれも。そうそう、マシュマロね。はい。じゃあ、帰ります。6時で閉まるんだ。もうすぐだね。いや、しかしすごいね。こう荷物もね、こうやってみんなトロリーで。パンツ売ってる？おお、100ルーブル。下着で。カフェあるじゃん。ここのシャワルーマとかめちゃくちゃうまいんだろうね。だって、こっちの人が食べてるオリジナルの味がするから。すごいでかいね。巨大。だって、出口が見えないもんね。何やってるの？もう方向わかんなくなっちゃう。方向わかんなくなっちゃうぐらい大きいね。アニメフィギュアもある。本当これロシアですけど、見た目完全にアジアというかね、本当にこうロシアがシルクロードの、路上にあるっていうのを今感じますね。まあ、いわゆる一帯一路で中国からこうつながってきて、まあ、ヨーロッパまで行くそのルートで、まあ、制裁なんかもあって、まあ、直で正規に仕入れられないものがこうやってこういうブラックマーケットを通じてどんどん入ってくるっていうのは、これ見ればよくわかりますね。今寒すぎてもう手が凍りそうで、これ以上カメラ回すの辛いんですけど、その雰囲気がね、伝わればと思います。手が冷たい。私、魚が冷たい。やばい。ジョンバスノーバ。また来てねえだって。いや、また来ます。冬は来たくない。手が凍っちゃう。マイナス16だけど、今の感じマイナス20。感じ的にマイナス22だって。マイナス22の感じがする。いや、ほんとそうだって。いや、これからも全然暖かくなんないよ、見て。もう来週もずっとマイナス19とか。すごいわ。マイナス2桁。来週もね。これがロシアの現実です。うわー、早く春になってほしい。さらに増築して、新しいマーケットになるなら、いや、まさにこれが
現代の一帯一路だ。現代のシルクロード。これが実態です。働いてる人たちが帰るバス。みんな大変だ。ロシア人が好きな日本語のフレーズですね。日本語のフレーズ。У самурая нет цели, только путь。侍にはцели、目的ではない、ただ道があるのにっていうね、ロシアではすごい有名なフレーズなんですよ。どっから来たかちょっとわかんないけど、これを侍の信条だと思ってすごい信じてます。一帯一路っていうのはその中国が進めている貿易ルートね、つまり中国の北京からずっとこうカザフスタンを通って、ロシアを通ってとか、それでずっとこうヨーロッパまでつながるわけでしょ、そのルートをちゃんと作ることによって中国のものがヨーロッパとかに売れて、中国が儲かるっていうシステムね。でそのインフラストラクチャーとかを中国が投資して、つまりなんか、中国とカザフスタンの国境のそういう貿易センターとか、それから途中のインフラだよね、そういうのを中国が投資することによって、また中国がいろいろ影響力を伸ばすことができる、そういうシステムね。イタリアとかもそれに参加して、最近はやめたのかな。ヨーロッパの国も結構やっぱり中国のお金が欲しい、中国の投資が欲しい、中国に気に入られたいっていうことで結構一帯一路に参加したんだけど、最近はちょっとやばいってことでそれから抜けたりとかしてる。やっぱり中国のそういうインフラの投資とかもらっちゃうと、結局お金が払えなくなった時に、じゃあそのお金払えないんだったら使わせろとかって言って、結構ね、貧しい国の港とか中国の軍に、取られたりとか、そういうことをされてるようです。それだけじゃないけどね、もちろん流通とか、それによって、やりやすくなって、トレーディングが増えてるっていうことはあるんだけども、その一部だよね、これも。それ中国の話だけ？その一帯一路って。いや、だから中国が始めたプロジェクトだよ。習近平がね。一帯一路っていうと、絶対中国のことを考えて言うの。もちろん。もちろん。それは習近平が考えたコンセプト。だけどもちろん参加してるのはいろんな国だし、それによって利益があるのは中国だけじゃない。一帯一路っていうのはそのままだと意味わからないけど、多分一帯っていうのはこのユーラシアの昔でいうシルクロードのエリアのことだよね。東は日本とか、それから韓国、北京、西は世界全体、ロンドンの方までっていうことだ。そのルートを、中国が作って、中国が、各チョークポイントっていうのかな、トレーディングの大事なエリアを、支配して、で中国のものが世界中に売れると、そういうコンセプトじゃないのかな。すごいね、中国人。いやー、すごいね、サバイバル能力はすごい。じゃあ俺たちも頑張るか。中国語勉強して。難しそう。いやー、というわけでね。いや、ほんと今日寒い中いろいろ見て勉強になったね。頑張ったよ、こんな寒い時に。頑張った。本当にマイナス17だったけど、体感はマイナス22度ぐらいで、カメラ持ってるだけで手が凍ってきちゃうんだよ。そんな中紹介してくれてありがとうございます。皆さんもぜひ来てくださいよ。元気なくなっちゃった。じゃあ、あったかい中国のお茶でも飲みましょう。そうだね。じゃあ今日はありがとう。では次回まで。はい。バイバーイ。というわけで今回はモスクワの謎の巨大な闇市を探検してきました。ロシアにいながら完全に別の国にいるような感覚、伝わりましたでしょうか。偽物らしきものだらけではあるけれども、ここに来るとアジアの活気というか商人たちのバイタリティみたいなものを肌で感じられる、まさに現代のシルクロード。ロシアに迫る一帯一路、中国の影響力はこんなところにまで来てるんだなと改めて実感した一日でした。バレンティナ寒い中案内お疲れ様でした。次回もお楽しみに。